サイドリポートですが、かつての言い伝えの中ではキルギスと日本は同じ民族で、今オフサイドの旗が上がりました。もうやっぱり2番の基地からボールが出て、やっぱあそこ長いボール、それをひらりひらりとかわしながら遠藤航、おお、こぼれたボール、チャンス、日本のシュート、セイヤゴールキーパーカディルベコフのファインセーブ。縦まず戸田さん、遠藤航からのゴールキーパーからの前に出したボールでした。いや、だいぶテクニックでかわすか。逆サイドに振ります。酒井、中は南野、シュクロフがこのボールを大きく出す。高く浮いたボール、マイヤーが中に長友の振り切って送る。高い位置を取っている。おっと抜く、戻す、シュートだ、決定的キルギス。ワンタッチで前を向いてゴールキーパー中途半端な方ですが、PK だ、倒してしまいました。ゴールキーパーのカディルビコフ、日本のペナルティーキックが与えられました。でもよく走ってましたね。うまくね、キーパーが触る前にですね、つま先で触って記録を更新します。日本先制、南野拓実がペナルティーキックを決めました。このゴール大きいね。ワールドカップ予選開幕から4試合連続ゴールとなった南野拓実、キングカズ三浦知良さんと並んでいた3試合連続ゴールから4試合連続ゴールと新記録を作ります。そして他の選手にね出したパスが流れたところを彼が取ったんですけども、攻撃ってなんかいつも狙ったように綺麗につながるわけじゃないと思いますから、福田さんなんか多分そんなのたくさんあったと思いますけど、可能性を信じてないから走るっていう、そうですね、それがね、伊東純也は日本のホームで行われたモンゴル戦では3アシスト、見事なプレーを見せていました。ここでバッタアルクロフ、18歳のプレイヤー、中盤でボールを奪い返して日本、ここ縦の推進力がある。ファウルですね。正面フリーキック、いい位置で福田さん、正面のフリーキックですね。いい仕掛けですけどね、森保監督のカードじゃないかって感じですけどね。この攻撃としてはどうですか、フリーキックを蹴る選手によっても変わると思いますが。そうですね、今原口はね、雰囲気ありますよね。1年前日本でやった時にゴール決めてますからね、フリーキックね。その時のキーパーとは違う相手ではありますが、直接狙う、決めた、原口元気のゴールが決まりました。シュクロフには通らない、ムルザエフがボールを収める。なんかちょっと人見ていただいですよ、ミドルレンジから打っていくか、打ちました。今でも2回狭マイヤーが中にいる、中に2人、もう1回切り返して左足のシュート、シュクロフのシュートを防ぎます。ちょっとアリクロフにボールが入るとくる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 この回られてかわされる場面が出てますね。アルクロフの中に戻したボール、運んでシュートまでいくか。いや今のね、そうですね、2枚ももらうリスクもあるんで、あると思いますけどね、交代した理由はね。南野から出たボール、長い。福田さん、今のプレーをした南野ですが、チャンピオンズリーグでリバプールから1ゴール1アシストありましたよね。非常に今ノリに乗ってる選手じゃないですかね。ザルツブルクに残留を決めて自分で残って契約を延長しました。高いクロスは日本がボールを収めます。酒井宏樹、右に回った原口、グラウンダーで通して反転して南から送るボール、